皆さんこんにちは、ペソでございます。麻雀大会続きやっていきましょう。さあ、その前にちょっとリクエストいただいた話がありましてね、最終戦には一曲生産やってくれませんかって、私が一番ね、苦手なジャンルではあるんですけども、さあ今回このメンバーでね、いきたいと思います。はい、まあその辺はね、終局なんてうまく調整してね、できればちょっとやってみたいと思ってますんでね、まあ苦手やからね、下手になるのはちょっと勘弁ね、本当にしていただきたいですけど。誰か引っかかったね。私だけじゃないよね。あらそっちかまあ三四五の筋じゃないかなと勝手に思い込んでたんですけどね。ドラそば欲しいよな、こうなってくると。まだ第3弦可能性あるよ。さあ困ったのはね、イペコも視野に入れてね。うわイペコだよよし勝ったね、もういいや。はい、行きましょう。サブロッソね、ワンちゃんなるからね、薄くなるはず。うん、出なかったですね。まあまあ全然ね、悪い、ちょっと恨めっちゃいいペーコできなくてね、恨めっちゃいましたけど。あーすっぴんじゃない方が来ちゃった。おりゃ2目でリーチか。ウワン切り。ああ、じゃあこっち行きましょう。うん、これで3度もなくなったね。ただ怖いのはね、トーンを握ってる可能性、もしくは待っとる可能性がある。トントンしたな。さあ一射点だけどすっぴんね、ピンズが切れないですよね。まあウッパピン3ピン引っ張ってくれや、泣きたくない。よし、もう一丁出た。スマ、いいスピンか。ドラそばドラス、いやいやじゃない、ドラ筋待ちか、そういうことですね。はい、リーズもピンフドラドラね、漫画ですね。ごめんなさいね。また端っこやっとるね。これはちょっと遊びましょうか。まあ結果論でね、ちゃんとできたらいいでしょうっていうところですよね。
ストがね、もう3枚出ちゃったから7、8、9も諦めて、うわーリーチ、お兄さんええなー、ドラースジをどんどんね落としてって、リーチローピン、うん、G1、 あそういう面がわからん。いや困った困った現物落としていこうかうん、絶対竹やと思う。あね、そういう感じでしたね。こあ裏ドラ乗ってるわ。そうそうも危なかったですよね。チャスですからね、カンちゃんだったけど筋でしたからね。向き、うわドラさん、これ上がりたい。うーん難しいね。あいいとこ拾ったね。そういうことだね。リーチ。わーし。今なんか危ないけどね、ドラ筋で。よし通した。一通り射点。うん、ロープいけるでしょ。あのリャンピン開えばね、もうロチュッソ待ちで、ロス開え、ロスウス開えば、あーロン、うん、ああそっちかサブロスか、あー違う換算像、意外なね、ところでしたね。ちょっと仕上げきれんかったな。さあ難入でございます。そうね、もうタンヤホタンヤオケじゃなくなってね、何2つ来てる時点でね。さあ、あとは頭、リャンウソパン、おっと、マンズのね、真ん中が欲しいけど、マンズが高いね。パン、で、リャンウソ、あー、積もっちゃった。じゃあ、あとは、何待ちで。マンズのカンちゃん引っ張れば非常に楽にはなる。ラン、あーピンフでロチュースか、ピンフ一丁ですね。2球ね、確かにあの正直言うとね、6、7、8頭浮かんだんですけどね、マンズがなんか拾える自信がなかったな。よいしょ、もうねリャンワン拾えれば、あーどうしよう、
射点はいい射点なんですけどね、白波で行くよりは。ヤンワン拾って、まあ、引くわ。一番拾うんだ。一応テンパイね。さあ、リャンワン拾うのちょっと待ちましょう。ローチーパーで3色。ダメだ、これ。E1 がドラですからね。どうしてもマンゾンヒュッシュモメがね、躊躇しちゃうんですよね。リーチ。あ、北さんはこれ、ピンズの髪の手。ただ、中のと。ね、こっちが欲しかったリアンワン持っていかれてますね、完全に。はい、本一チュンドライチですね、マンガン。できれば非常に楽な手にはなるよね。こっちから行こう。さあ、イーススス、イーススをね。ああ、じゃあこっち拾うんだったら。うん。ただ、頭が欲しいね。ああ、だだだ、そっち来るんだ。うん。一応これで貼りますね、ウーパーピンだけど、裾の方を積もってくれれば。あー、来た。これでリーチだ。リーチ。はい。はい、メンピン1ドライチですね。マンガンは確定。裏乗れば跳ねるけど、でんか警戒されとるな。うわー、パピアン凝ってるし。ドラドラがね、非常に感じの味を出してるね。あ、ここはカンちゃんで、うわー、リーチ。え、嘘でしょ、追っかけるんかい。リーチ。あらあらあら、困った。サブロソなさそうだからね。リャンピンか。はいはいはい、ピンフイペね。で、龍馬さんもリャンピンか。あー、シャボテンか。まあ、どの道、厳しいな。さあ、ほぼ横一線になったところでね、オーラスに来ましたけど、なんじゃこりゃー。
昨年入ってはくれるけど、あははは、逆か。そう、上位の人はみんな出来上がるのが早い。でしたからね。ということで1回戦はシンドバッドさんがね、勝ちましたね。役を目指すのもあれだけどね、こんだけ周りが早ければねっていうところですよね。まあちょっと厳しい状況続いてますけどね、次回もちょっと頑張ってみたいと思います。では今回はここでお開きさせていただきます。ありがとうございました。ではさよなら。